こんにちは。今日はカレーパンを食べていこうと思います。カレーパンはパンの中でも1位2位を争うくらい大好きです。でも結構変動性だから食べてるものが常に一番美味しいって言いがちなんですけれども、カレーパンってなんでこんなに美味しいんだろうってパン屋さんのカレーパンを食べるたびに思ったりしませんか？コンビニのカレーパンとはまた違う。コンビニのカレーパンが好きかと言われたら別に普通買わないけど、パン屋さんに行ったら絶対に一つは買ってしまう。それがカレーパンで、今日はカレーパン6個とセブンイレブンの明太パスタ、明太クリームパスタ、これを一緒に食べていこうと思います。いただきます。